こんにちは。このチャンネルは個人でのんびり作っているゲームの進捗を紹介しています。今週、最近急に寒くなった影響か、風邪をひいてしまいました。皆さんは風邪ひかないようにご注意ください。先週は全滅部屋の、構想を練っていたんですけど、今週はもう少し、こちらがクラス図です。これで見やすいか。もうちょっと大きい方がいいですかね。かな？で、ルールっていう概念を部屋に持ち込めば、部屋の中にルールがあるってことで概念的にもわかりやすいかなと思って、組み立ててみました。ここは標準のプラグインであるダンジョンルームセンサーのベースなんですけど、それを継承したルームセンサーベースっていう C++ のクラスを作って、そっからさらにここにはないですけど、ルームセンサーっていうブループリントの、アクター、継承ですね。継承しているアクターを用意しています。で、ルームセンサーベースが、これちょっと違う。ダンジョンルーム、ドアは、センサーはドアのことを知っているっていう機能を追加することで、そのセンサーからドアの指示が送りやすくなるようにしています。で、ダンジョンルームセンサーベースを継承しているルームセンサーベースが、このルールのベースのコンポーネントとして持つことで、いろんなルールをこの部屋に適用するという構造にしようかなと。で、今回は全滅部屋のルールなんで、ルールエクスターミネーションコンポーネント。先週構想を練っていたような、敵の全滅を監視したり、全部全滅ができたら、今度は部屋、ドアですね。シャッタードとかドアに対して開閉を指示してやめなさいという形にしようと思ってます。で、機能追加の延長としては、サブレベルを作っていて思ったんですけど、この今までのミッショングラフのそのサブレベルの配置、アイテムが何もないところでのみ生成できるようにしていたんですけれども、サブレベル内に、仮が、例えばサブマップ1が、仮を配置してるんであれば、この、サブレベルのデータベースに仮があるよっていう指定をしておくだけで、配置できる条件であれば、そのサブレベルを配置して、サブレベルならではの遊び。例えば指定時間内に特定の、なんでしょうね、ローソブに火を3つつけたら、狩りが現れるとか、ちょっとしたギミックも、作れますし、結構豊かなゲームの表現になるかなと思って、この機能も加えて追加しています。で、2023年ももうすぐおしまいなんですが、2020年5月からこのチャンネル開設して、当時は隙間時間というか週末に自分の好きなゲームを作れればいいなぁと思って始めて、三日坊主にならないようにモチベーションを皆さんからいただけるように、制作の進捗を、のんびりと週末に配信してみようかなと思って始めてみて、1年目2年目はあまり考えずに始めたのがよくあるかもしれないんですが、なかなか方向感が見えなかったんですけど、去年ぐらいから、
レベルを作るのは面白いけれど、それでも、この限られた時間にレベルを作るのは難しいし、長くやってると飽っちゃうかなと。で、プログラムは、そこそこ作れるとは思うんで、一遍研究と思って、ローグライクなダンジョン生成を作ってみようと思って始めて、で、せっかく作ったんなら、プラグイン化して、同じようなゲームを作ってる方に提供したら、どうかなと思って、今年、プラグインを公開して、そしたら、想像以上に、特に海外の方ですね、もういろんなアイディアとかをいただけたので、自分でも答えられる範囲で作ってみたら、なかなか思ったよりもいいものになってきたなと思っています。で、あとはそうですね、もともと好きなゲーム作ってみようかなと思った時に、せっかくだったら自分の好きなキャラクターで動かしたいなと思って、もうダメ元でハニーレイさんに、もうほんと隙間時間でいいんでお願いしますと、お願いして、本当にこんなことに、快諾していただいてて、こうして、キャラクターが出来上がり。で、可愛いキャラクターができたなら、動かせるようにしたいな、と思って、フェイシャルアニメを研究してみたところ、今度だったら声を合わせてみたいな、と思って。で、RVC に出会い、声をつけられてて、バミ肉しようと思って始めたわけではないんだけれども、だんだん癖になってきて、もう解説当初は、ゆっくりボイスやら、あとは東北ティフタの声をお借りしたりして、進捗を流していたんですけど、こうして話してみる方が、自分の考えてることが、話してみたら難しいんですけどね。でも、話してるのがだんだん楽しくなって、今年は、そういう発見があってよかったなと思ってます。で、ここまで来ると、体を動かしたいんですけれども、もうコピーなんですかね、今は。来年はもうコピーか何か使って体を動かせるやら、カットシーンのデータとかもある程度作れそう思っています。キャラクターの名前が決まりました。結構ハニーレイさんもイメージもあって、元々のキャラクターの服装が結構赤を基調というか赤をイメージされていたということがあって、そういった印象を残すために、黄色の日に住んでいる。で、名前がハチちゃん。ヒスという名前に決まりました。ちょっと照れくさいですが、今後、よろしくお願いいたします。そうですね、今週は、また大掃除残してるんで、お掃除しないと年を越せないで、チャンネル登録や評価いただけると大変嬉しいです。あと、そうですね。チュートリアルデモで、プラグインがチュートリアルデモの背景モデルに使っていいよとか、そういう方いらっしゃいましたら、ぜひご連絡ください。よろしくお願いいたします。で、先週もお伝えしましたが、ニコニコ動画への投稿はこれで最後になります。本当に今まで、ニコニコ広告や、コメントをいただいて本当にありがとうございました。ものすごいモチベーションも続いて、ここまでいろいろ続けられたらもうそういったご声援があったからだと思っています。本当ありがとうございました。今年も残すところわずかですが、ご覧いただいて本当ありがとうございます。引き続き来年もよろしくお願いいたします。では皆様良いお年をお迎えください。バイバーイ。